このムサドアフナムアは葉っぱだけ見ているとこれから元気に成長してくるだろうと見えるんですが、家系バナナの家系あるいは義官などと言われますが、これらは葉鞘、葉の鞘ですね。葉鞘集積体なんですね。ですから、まあ、長たらしい名称をバナナの家系に与えるとすると、葉鞘集合体の狩り、あるいは擬態としての幹、茎ということになりますね。葉鞘集合家系、あるいは葉鞘集合擬幹というようなちょっと長たらしい名称でなら、私たちが一般に家系とか擬幹とか言っている構造体の説明になるかと思うんですね。それでこの冬の後にこういうふうに、まあ、仮に今は家系と言っておきますが、あるいは葉鞘と言っておきますが、葉鞘分離分散、まあ簡単に言うとばらけたような感じですね、になっているのは、これはメリクロンな枝からということではないんです。例えばメリクロン化されたことのないタイベジタブルバナナのこれなんかもやはり葉鞘分離分散になっていますよね。他の品種でもありますので、おそらくこの冬の厳しいデグレードストレスによってこうなっていると見る方が正解だろうと思いますね。メリクロンのドワーフナムアバナナだけに起こるんなら、メリクロンだからと推定する人もいるかと思うんですが、そうではないんですね。いろいろな品種でそうなっていますので、やはりバナナにとっては今回の越冬は非常につらかったんだろうと思いますね。まあ、このように葉鞘分離分散が数多く見られた年というのはこれまではなかったんですね。これなんかもそうです。これもドワーフメリクロンのムサドワーフナムワなんですね。家系はかなり太かったんです。ところがなかなか最初の巻き葉が出てこなかったんですね。それでカットバックを繰り返していって、今1枚目の葉っぱがやっと出てきたという感じで、小株は2本出てきていますが、小株のこの葉っぱを見てもだいぶストレスがひどかったんだろうなぁと推察されますね。ここでもやはり葉鞘分離分散が起きてきていますね。まあこれらは無理やりカットしたりしなくともいずれ、まあこのように朽ちた葉鞘となって剥がれていって、新葉がどんどん出てきて、それにつれて
幼少葉の鞘がですね、次第に太めの花茎を再構築することになりますから、まあ、こういういずれ剥がれ落ちていくような幼少はそのままにしておいても差し支えはないんですね。こちらもムサドワーフナムワーですが、まあ、比較的元気そうな巻き葉が今伸びてきているところですね。こちらはさほどひどい幼少分離分散は起きていません。まあ、これも個体差ですね。同じような生育環境でそう距離も離れて2メートルほどですから、そんなに生育環境が変わるわけではありませんが、こちらの花茎はまあマシな状態で、こちらの幼少分離分散ほどひどい状況にはなっていないんですね。おそらくこれは強い苗なのかもしれませんね。子株もここに一本確認できますね。もっと大きなドワーフナムワバナナ苗はこの辺にたくさんあったんですが、それらは希望者の方々にお分けしたのでここには残っていません。まあ、お分けするのならなるべく大きめで早めに出来しそうなものをと思いますので、自分の方はまああれこれたくさんありますし、あと非メリクロンのドワーフナムワで本年開花結実する苗とか他の場所に持っていますのでね、他の方が栽培されたいという時にはなるべく早めに出来しそうな苗をお分けしてきました。またある程度大きめの苗も昨年ですね出品してきました。まあ、次回は梅畑斜め目向かいのもっと北風が吹きまくる環境のムサドワーフナムワの子苗たちを撮影してこようと思いますね。